グルーメイトグラちゃん。グルー。おまおじメイヤー、貨物脇。おまおじメイヤーが貨物脇だ。おいしょ、しょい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 のしょいとい。あれ、おまおじオブチョイといわ。うわ。うわ。ナイス。一番左。いや、右。上。一番左の帽子かぶってる人にいればいいんですね、これ。ああ、すごい。帽子に対するヘイトがすごいってことやね、要はこれ。なるほどな。みんな帽子かぶってるやろ。割といいですよ。急にそこに収束する、すぐにやめて。おまおじさんなんかラグくない？おまおじさんめちゃくちゃラグくない？なんかのアルマアルゲントアーカイブ。ハゲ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 、そんなのやだ。早いねー、直ったのが。ナイス。早いねー。回帰してたね。おまおじさんめちゃくちゃラグくないですか？え、マジっすか？さっきなんか壁の中走ってたし、今も結構そういう人いるな、僕して。嘘。うん、おまおじさんだけやたらね、場外あるってんだよね。おまおじさん、さっきは脇位置どこでした？え、今、このターン？いや、さっきのターン。一番最初のターン貨物。2回目は貨物。あ、で、一旦目で覚え気味見たんですね。まあ、そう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 。だからもう、それだけ絶対、なんすごい、めっちゃ早いすごい誰ですか、入れたの。回線弱者。悪だ、すごい、音圧がもう。ナイス。オラフボーイと、オラフボーイと赤い浮気。竹雄さんが女性、プテが、シャワー、伊豆さんがメイン方面かな、あの感じは。ハーゲンダッツとオニキがエレキ。早いって。早いて。早いねー。やってくれてんな、マジで。俺の体感21秒から2秒で押してる。ゴミじゃん、それ。早いやん。めっちゃ早いじゃん。確かにゴミやなと思って。押せるようになってから1秒やん。ちなみにもうちょっと経ってます。大丈夫です。もうちょい。あ、じゃあ、よかった。もうちょいマシです。じゃあ、おまおじさん、クソ白いっすよ、ちなみに。そう。そう思う、はい、俺も。アルオラ。アルオラ貨物脇。まあ、昇降機のあれは勝ちタスクは後ででいいだろう。それよりも俺はエッチなビデオが見たいんだ。最近このさ、ぶ…あぁ一個もタスク終わってないけど今のさ。早ナイスボタン、ナイスボタン。まあまあ、宿舎湧いたんでね。神ボ、神ボ、うん、怒りのボタン。鬼ボだ、鬼ボ。音量やばい。ふざけてるだろ、マジで。耳が痛くなった。ああ、まあこっちに役になったらまあ許す。ふざけんな、おい、俺はてめえ。早い早い。ナイスボタン。これでも、これ本当ボタンなくなったら負けますよ。終わってないですけど、うん。ボタンなくなったら負けるよ。もう一ターンで終わるよ、あと。え、終わるよ。ないだろ。あと2ターンくらいで終わる。中田は人外です。どこ？ミーティングコックピット展望メインで終わり。タスク中にやったら終わんない。キッチンに3つも、じゃ3つ以上なのにもう全然思うよもう。俺中には入んない。俺別に俺何もしてへんよな。いや、このボタン押したでしょ。今回白っぽいよ。あんたからの流れや。あんたからの流れや。まあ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 ま
マジで負けるのこれ。ボタンなくて。どう？いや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 。なんで鬼金は右直さないでどっか走り抜けて。いや、もう入力して。あ、入力してあっち。入力してからそう。はいはいはい。見てないっす。ポスイズエンジンじゃないかな。オラフ君もいた気がするけど。ね、リアクター左はね、あの、私で直してます。で、誰も他いなかったんですけど、宿舎前通路のドアは全部、あの、開いてまして、全部じゃないか。下と右は開いてた。あ、僕が開けてます。あ、ポスイズは確かに。エンジンで僕が、武器庫の方行ってコックピットの方に行った気しますね。あ、アルオマ隠しのですお互い。トスイズと伊豆さんかな確か。リアクターになる前にはコックピット入ってるんだけど、その時武器庫に降りてってる気がする。うん、俺でもキッチン最後入ってますけど、死体はなかった。展望とかで死んでたんだけど。あ、じゃあピカさんですか、コックピットに入った人。あ、私私。あれ、じゃあトツ担当さんって出たの、タスクさんの死人って。初動左に行ってたように見えたけど。あ、初動左は僕と、うん、ピカさんと伊豆さんってことですかね。僕2人いたの見てて、あれ違うかな。まあいいや。右アルオまで直してて、ずーっと一緒にいるんで、お互い隠しろです。うん、あ、証拠右はそうなんだ。はい。で、証拠機右の方が先に直してます。どっから入ったの、シャワーから？シャワーからかな。うん。例えばそうやね。プテ宿舎脇、ヌーン乗ってすぐ右行きました。ダウンロードやってた竹尾さんを置いてって、アーカイブぐらいでリアクターが鳴ったんだけど、貨物にダウンロードがあったので無視してダウンロード終わって今給油やってます。貨物です、最終。誰も見てない。竹尾さん最終貨物なのか。現さん。現貨物端脇です。で、バイタルのゴミ捨てやった後に、覚え家の覚える方、金庫タスクやって、とりあえずずっと貨物です。あ、ちなみにシェリフです。はい。うん、初動見たのが、オラ、ピカ、イズだったんでしょうね、多分。イズさんがいたのはめっちゃ覚えてたんで、多分、オラフ君と合わせると、ピカ、イズ、オラ、ハターがエンジン。私としてはプテさんと合いそうだなって印象ですけど。え、僕はダウンロードの、ラウンジ貨物のダウンロードやって、給油なんで、見えてなくても自然だと思うし、そこでルートが被ってないところを僕の白い外取ってほしいけどね、むしろ、ゲンさん。ああ。一回ボタン押します。まあ、ボタンホール。そうですね。ボタンないです。結構でも私、押します。ボタン残ってる人って誰ですか。だってシンプルにエンジンでコックピットの方に行ってるのは見られてるんでしょ。いや、私が入ってるから多分その死には違う。んんんん、マジでボタンほぼねえぞ。マジ終わんねって。ナイス。うお、あらあら、竹尾さん見えてますよ。僕右直してます。右で切ってましたね。あ、じゃあ畑そこと対抗でいいと思います。僕右直してます。どっから見てんの、畑そこって。逆端の右上からです。なるほど。まあどう見るか、まあここは置いといていいですよ。じゃあ、あれ、パタサコってさっきの段容疑者入ってましたっけ。ボタンを押してます。あれか、エンジンのやつか。はい。うん、で一応このターン、オラフ君は絶対にできません。おい、ピカさんも無理っすかね。うん、下降りて、プテハシアルマさんと、このターンの話しなくていい。もう僕と竹尾さんで完結してるんで、うん、あ、はい、さっきのターン話してる。そこいいとしなくて大丈夫です、うん、てて左のにと思われるニキルの話したいです。そうで、俺は、まあ、伊豆、うん、どうぞ。あ、ごめんなさい、伊豆さんが左で僕は見てないんで、まあ、僕が先に、あ、じゃあ左で見たんですけど、その武器庫側に行ったのは知らないんで、僕が先にキッチン抜けて後から伊豆さんが武器庫入ってるってパターンですかね。だったら最後さっきのターンどこにいたの。あ、さっきのターンですか。エレキいました。え、どうやって行ったの。エレキ、え、さっきのターンですよね、うん、キッチン石油エレキって感じ。あ、武器、エンジン脇武器庫で、しまってキッチン石油エレキって言ってました。あ、じゃあ対抗でいいかもしれんな。
俺ね、エレキ、石油でテープタスクやって、キッチンで最後終わってるから、オラフ君がテープタスクやってる俺とかを見ないとおかしいから、基本的に。確かに。オラフ君おかしいかな。あ、そうだね。ちなみに、メイヤさんが石油行くのは僕も見えてます。オラフ君。ちなみに、伊豆さんの話なんだけど、開幕速攻で、行ってるはず。伊豆ピカがエンジン脇にそのまま左方向を走って、うんうん、伊豆さんが武器、私がコックピット入って、で、早いタイミングでリアクターになったなと思ったから、うんうん、開幕の開幕。ね、これ、まあ、ゲンさん、釣る方向決めてください。肩竹どっちから行くかなんだよな。まあ、メイオラでも対抗でしょ。あと、プテゲンでも対抗だと思うんですよね、これ。プテゲンは絶対対抗じゃないでしょ。なんでゲンさんのルートで僕が対抗になるんですか。てか、私も貨物ずっともう、その位置から動かないと思って、ぐるぐる回ってて、プテさん見てないから。あ、その人なの。アルマ決めていいよ、もうじゃあ。タサコさんでお願いします。アルマ決めていいよ。ゲンさん、前回は。ゲンさん、シェリフでしょ。え、違うの。シェリフじゃないと思う。あ、違うの。シェリフです、シェリフです。え、これじゃないよね。セリフ乗っ取りだと思います。鬼に聞きます。え、なんで、ああ、じゃあ、シェリフ、新シェリフのことを言うこと聞かないってどういうことなの。ゲンさんの知ってるおかしいと思うんだよね。あら。え、おかしくない？ゲンさんの。ゲンさんのプテ対抗ってマジ意味わかんなくて、そんなもうどうでもいいのよ、もう。だって、もう破綻して、切ってるって言われてる人物がまず一人いるし、え、これでまああれだったらまあ申し訳ないけど、いつまでもなんかプテに執着してるところがめちゃくちゃ怪しいよな。ナイス、ピカさん白っぽいな。これで負けたらごめんだね、申し訳ないだね。はいはい、信じてもらえないかもわからないんですけど、僕が新シェリフです。でもっと早く言えよ。じゃあ信じません。信じるわけないだろ。オラフ君が食ってるのは私も見ました。行きましょう。え、これ大丈夫なのかな。あ、オラフマットのあれがあるのか。ま、オラフマット原さん、オラフマット原インポスターのあれ、アクションゲームだからいいじゃないですか。まあアクションか。どうっすよ。あ、でも良さそう。確定演出やんか。匂いするな、これ。いやー、マジか。いやー、乗っ取れたんだけどな。いや、そうだな。おかしかったもんだけど。えと思って。なんでそんなプテに執着してんだろう、この人と思ってた。危ねー。メイヤさんが一番白いと思ったから、メイヤさんに合わせちゃった。いや、俺ね、アルマ、うん、まあ、おまおじが死んでるから、アルマが絶対白だと思ったし、ハタサコと鬼木の主張を聞く限り、やっぱハタサコの方が白いと思ってたから。え、そうか、経路上、二五主人とも対抗一だったから。そうね、なんか、不手になんか執着してるゲンさんがめちゃくちゃ心外に見えちゃって。個人的な要素だけで、プテさん取りに行くしかないと思う。なんでと思って。ルート被ってねえのに。めっちゃおもろかった。急に飛んでったもんな、プテにな。謎の3対5-1。